米中対立は必然か。中国が100年以上抱える欧米列強への強烈な恨み。投資のプロが解説。昨年10月、中国共産党の党大会が開かれました。指導部は習近平政権の数々の輝かしい功績を発表しましたが、日経新聞の切り抜きを25年間継続し、会社指揮法を100冊読破した復顔経済塾の渡辺誠二代表は、複数の切り抜きから習近平体制崩壊の予兆が見られると言います。一体どういうことか、習近平体制の危うさと19世紀以降中国が抱えている欧米列強への恨みについて見ていきましょう。党大会で発表された習近平の功績。5年に一度開かれる中国共産党の第20回党大会が2022年10月16日に開幕し、習近平総書記国家主席が登場する姿を多くの人がテレビの報道で見たことだろう。にこやかに手を振りながら自席につき、党の運営方針をまとめた中央委員会報告、活動報告を発表する様子は自信に満ちているようだった。過去5年を振り返りながら報告された内容の用紙を箇条書きにすると以下のようになる。括弧1、小康社会、ややゆとりのある社会の全面的完成を推進した。括弧2、中国共産党の創立100年と中華人民共和国の建国70年を盛大に祝い、第3の歴史決議を決定した。括弧3、ゼロコロナを堅持し、新型コロナウイルス感染症対策と経済社会発展の両立で成果を収めた。括弧4、台湾問題については武力の行使を放棄することなく、必要なあらゆる措置を取るという選択肢を保留する。括弧1では、脱貧困などの成果を上げ、我々は団結して人民を率い、長きにわたって解決できなかった難題を解決したと強調した。括弧2では、この第20回党大会に先立って、12日に閉幕していた中国共産党の重要会議、第19期中央委員会第7回全体会議、括弧7中全会において、毛沢東、鄧小平の時代に続く第3の歴史決議が採択され、習近平が引き続き絶対的な地位につくことが確認された。括弧4では、平和統一に最大限努力するが、米国など台湾支持を表明している各国を念頭に、台湾統一の強い意志に変わりがないことを訴えた。習氏の絶対的地位の確認は、7中全会で判明していたことで、その際、建国の父、毛沢東が務めた最高位、党主席の復活には触れなかったものの、中国共産党創立100年の式典、2021年7月1日において、かつて毛沢東が着ていた人民服と同様の薄いグレーの人民服で会場に現れた姿は印象的だった。記事の切り抜きが示す習近平政権の危うさ。習近平指導部はこの党大会を経て異例の3期目に入ったが、振り返ってみれば同指導部が誕生した2012年の中国の名目 GDP 国内総生産は米国の5割を上回った程度だった。同指導部はこの数値を米国の8割まで拡大することを目標にしてきたものの、現在は目標値 5.5% はおろか 3% の達成も危ういと見られている。したがって中国経済の構造改革は待ったなしの状況と思えるし、人口減少と高齢化、不動産バブルの崩壊、国内の格差拡大、失業率の拡大、新疆ウイグル自治区の問題等々を考えると、中国が初めて新疆ウイグル自治区で原子力爆弾の実験に成功した記念日に第20回共産党大会が開幕されたことにまず違和感を覚える。そしてそれと同時に習近平氏への過度の権力集中、同指導部の政治体制と現実の乖離に危うさを感じる。また以下に挙げたこれまでの指標ノートのコメント、日経新聞の切り抜きからも同様の印象を受ける。中国国勢調査、人口14億1177万人、
指標ノート2021年5月11日。このコメントを書き写した日経新聞には、20年出生2割減という見出しが続いていて、要は人口が減っているということだ。一人っ子政策を進めていた国が一転して人口×生産性イコール国力という方針で、同月31日に中国共産党第3次容認と発表していることに、中国政府の少子高齢化問題への対応の遅さがうかがえる。東京五輪が米中対立構造を鮮明にした。東京五輪開幕、中国共産党大会100周年、指標ノート2021年7月23日。東京オリンピック・パラリンピックは当初2020年に開催される予定だった。それが新型コロナウイルスの感染が世界的に拡大する中、2020年3月に1年程度の延期が決定し、結局翌2021年夏に開催されることになった。しかし、コロナ禍の影響で2021年の開催も危ぶまれ、開催の延期や中止を主張する声もあった。こうした状況下、私は開催1年前から東京オリンピック・パラリンピックは2021年7月23日に必ず開催されると信じて疑わなかった。その根拠は7月23日という日付で、この日は中国共産党第1次全国代表大会が開催された1921年7月23日からぴったり100周年にあたる日だからであり、それに先立ち7月1日に中国共産党大会100周年の記念式典が開催された。もしコロナ禍の影響で同日開催の東京オリンピック・パラリンピックが中止になれば、コロナ禍に打ち勝った中国とコロナ禍に負けた欧米勢という構図が世界に見えてしまうからだ。東京オリンピック・パラリンピックは平和の祭典ではなく、米中対立の構造をさらに鮮明にしたと思っている。高所得国と歌う陰で貧困にあえぐ国民。中国冬季スポーツ3億人計画、日経新聞切り抜き、2022年2月17日。北京冬季五輪、2022年2月4日から2月20日を契機に、中国政府が国内の冬季スポーツ人口を3億人にする計画を打ち出し、2025年までに観光を含め、1兆元、約18兆円規模の市場に発展させる目標を掲げたというのがこの記事だ。ただし、冬季スポーツの普及に躍起になっているとはいえ、スキーやスノーボードなどの道具代が高いため、この計画の狙いにある五輪後に冬季スポーツのブームを作るということは遠のくとも報じていた。一方で、3月1日の中国高所得国入り目前という記事を見てみると、中国の一人当たりの GNI、名目国民総所得は12,438ドル、約143万円となっており、世界銀行が定めている高所得国の基準、12,695ドル超に迫っているという。この2つの記事を合わせて考えると、中国は全体で見れば高所得国になったとはいえ、まだ一般的には冬季スポーツができるほど豊かになっていないということだ。それを裏付けているのが4月1日の中国離婚件数 43% 減という見出しの記事である。離婚件数が大幅に減った主因は、衝動的な離婚をなくすために冷静期間を設け、2021年1月に施行した民法典に基づき、離婚手続きの申請後30日以内は取り下げられるようにしたからだとしている。だが記事の続きを読むと、離婚後の暮らしや子供の将来への不安が離婚をためらう要因とみられる。都市部の新規雇用は今なお新型コロナの感染が広がる前の水準を下回る。生活コストが高騰し、夫婦共働きが一般的な中、離婚後も同じ生活水準を保つのが難しい人は少なくないとも報じており、一般的に豊かさが実感できていないことを示している。中国が持つ欧米列強への積年の恨み。次の記事を読むと、すでにニクソン訪中から50年が経過していることと、
先頃、2022年10月16日に開かれた中国共産党の第20回党大会で習近平が絶対的地位を確立したこと、ロシア・ウクライナ戦争が勃発、2022年2月25日していることは、50年というサイクルに符合していて不思議に思うと同時に歴史の重みを感じる。ニクソン訪中50年、米は自粛。日経新聞切り抜き、2022年2月18日。これはニクソン大統領当時が中国を訪問してから21日でちょうど50年になるという記事である。中国は米国が期待していた民主化を顧みず、巨大な経済力と軍事力を背景に発言力を高める唯一の競争相手になっており、故に米国は自制していると書かれている。中国政府はこのニクソン訪中をお膳立てしたキッシンジャー氏を今なお協調と共存のビジョンを持つ賢明な政治家と称えているという。しかしキッシンジャー氏は1971年に米中関係がいずれ悪化するとの見方を側近に示していたそうだ。